よしお兄さんと遊ぼう。さあ今日はお友達が遊びに来てくれています。どうぞ。せーの、じゃーん。こんにちは。こんにちは。いなお姉さんとさだまちゃんです。そうなんだから遊びに来ました。りなです。うさだまです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。さあ今日はこの二人と一緒にお家でできる運動遊びをやってみたいと思います。わー、楽しみだね。楽しみ、そしてなんと今日はりなお姉さんが教えてくれますよ。はい、今日は秋をテーマにおうち運動会をみんなでやってみたいと思います。イエーイ、イエーイ、イエーイ。では早速一つ目お願いします。はい、最初は体を元気に動かすためのウォーミングアップをやってみたいと思います。今日みんなでやるのはグーチョキパー、じゃんけんを体を使ってやっていきます。面白そう。はい、じゃあ動きをまず練習していきますね。はい、最初はグーの、グーはグー、気をつけっぴです。これがグー、はい、うん、まっすぐで、今度チョキです。チョキは足を前後に広げて、手は万歳です。そう、足しっかり大きく広げたらお膝頑張って曲げます。パ、とってもいいです。よし、かっこよくお背中伸ばして、じゃあパー行きましょう。はい、パーは手と足を大きく広げてパーです。はい、じゃあちょっと練習します。せーの、グー、せーの、チョキ、せーの、パー。完璧ですね。はい、そしてその後、あっち向いてホイをやりたいと思うんですけど、今日はお尻をつけて足でやっちゃいましょう。はい、いいですか。最初に足を上げます。よいしょ、お大変。勝った人はこの足をよいしょよいしょ、上下横やってみましょう。はい、負けた人は足を上げたままお首の体操、右左上下やっていきます。なるほど。はい、で手をついてもいいですが、頑張れる人は手を上げてチャレンジしてみてもいいです。はい、では早速やってみましょう。はい、じゃあいきます。はい、せーの、最初はグー、じゃんけん、ほい。あ、負けた。勝った。勝ちました。じゃあお尻をつけて、あっち向いてほい行きましょう。はい、せーの、あっち向いてほい。じゃあもう一回行きます。はい、じゃあちょっとスピードアップしますね。はい、せーの、最初はグー、じゃんけん、ほい。あ、負けた。強いな。2連勝。じゃあ今度は手を上げちゃいましょう。はい、せーの、あっち向いてほい。おじゃあ最後いきます。はい、せーの、最初はグー、じゃんけん、ほい。やったー。3連勝。あー、負けちゃった。いくよ、せーの、あっち向いてほい。あー、これは勝てなかった。あー、もう暑い。暑い。はい、これウォーミングアップだからね。ウォーミングアップでこれだ。すごいな。大変でした。じゃあ次行きたいと思うんですけど、はい、運動会といえば何だろう。運動会いろんなのあるけど、例えば玉入れとかね。さすが。いいね。そう、玉入れやったことあるかな、みんな。玉入れって何でやる？手を使ってね、ボーンってやるんですけど、今日は足を使ってやりたいと思います。玉入れ、はい、どうやってやるんだろう。じゃんだろう。バケツと、新聞を持ってきました。これを使って今日はやっていきたいと思うんですけど、はい、じゃあまずは玉を作っていきましょう。はい、どうぞ。楽しそうだね。はい、じゃあまず半分に破いちゃいましょう。手のビリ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 、いい音、いい音。気持ちいいです。はい、そして丸めます。丸めます。はい、で丸めたこの玉を、足を使って入れます。よいしょ。上手、リナちゃん。
手が、足が手みたいだね。そうなの、ヨガで練習してるから足がよく動くんですね。すごい。SNSさんちょっとやってみてください。はい、じゃあ本日さんが作ったので、はい、よし、よっ、頑張れ、お、頑張れ、よっ、頑張れ、できたよ、これで、よいしょ、あ、すごい、やったー、できました。こんな感じでどっちが多く入れるか10秒間で勝負していきます。はい、はい、で足を、ね、使って運動する前にちょっと指を動かす運動をやっていきたいと思います。はい、じゃあ、お山座りになっていきましょう。お山座りです。はい、両手を使って片足ずつ、どっちからでもいいです。親指、人差し指を持って、1、2、1、2。はい、お隣です。人差し指と中指、1、2、1、2。はい、中指、薬指、1、2、1、2。いいですね。中、薬指と小指、1、2、1、2。はい、じゃあ反対いきましょう。親指、人差し指、1、2、1、2。人差し指、中指、1、2、1、2。中指、薬指、1、2。最後です。しっかり動かして。はい、OK です。よし。さあ、グー、パー、グー、パー、ブラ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 。はい、準備 OK ですか？ OK です。はい、そしたら10秒間、どっちが多く入れられるか勝負します。よし。10秒間、うさだま、届いてもらっていいですか？いいよーい、はい、よーい、スタート！ 1、2、3、4、5、6、7、8、後半手を離して頑張れ！7、8、9、急に難しくなった！9、10、終了です。終了。じゃあ、数えてみましょう。はい、せーの、お願いします。はい、いくよ。はい、よーい、スタート。はい、1、2、3、4、5、6、7、8、難しい、ちょっと遠くなっちゃったから。よし、9、10。やっぱり手を上げると難しい、ね、急に難しくなる、難しくなっちゃった。でもりなお姉さんいっぱい入ってたよ。いっぱい入ってるね。だよ、汗かいた。数えてみよう。数えてみよう。はい、お願いします。お願いします。まず1、2、3、4、5、6でした。ひなちゃんの勝ち。やったさ、運動会の目玉といえばかけっこ競争だよね。はい、今日は動物さんに変身して、うん、そして徒競走、みんなでやっていきたいと思います。はい、はい、最初の動物さんです。お耳が長い動物、誰だ誰だ、オイラだ。ジャンプが上手なうさだま、うさぎちゃんです。うさぎ、はい、ジャンプ、お膝をね、しっかり曲げてください。ジャンプ、はい、そして次の動物さんです。お膝をついて、手もつきます。おーい、泣くもの、誰でしょう。いや、猫さん、そうだよね。ピンポン。じゃあちょっとここで背中をぐーっと反らせて、お皿を向いたり丸めたりします。背中を動かしましょう。上を向いたり、下を向いたり。じゃあ前に進めるかな。せーの、1、2、1、2。はい、今度後ろです。せーの、後ろ、後ろ。上手ですね。準備 OK です。じゃあ最後変身する動物さんです。つま先を上げて、お手手はお尻の横です。はい、これ何でしょう。あ、これはあれじゃない。なんだそれ。そうそう、ペンギンだ。ペンギリさんです。さあ、じゃあちょっとね、これで動いてみよう。前、前、後ろ、後ろ、回ります。回ります。おー、最後バランス、バランス難しいです。難しいな。はい、じゃあこの3つの動物さん覚えたかな。覚えた。はい、じゃあうさぎさん、はい、うさぎさん、猫さん、はい、猫さん、最後はペンギンさん。ペンギンさん、ペンギンさん、よっ、はい、
じゃあここで変身してみんなでかけっこ競争していきたいと思います。はい、じゃあみんながねどれをやるかちょっと決めていきたいと思うんですけど、うさぎが上手なの誰かな、誰かな、いたかな、そんな子。はい、じゃあうさぎはうさだまでお願いしたいと思います。じゃあペンギンさん誰にしよっかな。ペンギンさん、じゃあお兄さんやります。はい、よしお兄さん言ってもらいます。じゃあ私は猫さんで、はい、猫さん勝負します。はい、じゃあみんなもお部屋の一番端っこまで行って真似っこしてみてください。はい、準備します。はい、それではみんなでやっていきたいと思います。イエイ。はい、えいえい、おう、位置についてほっ、よーい、スタート。スイッチ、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 スイッチ。さあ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 、はい、ね、まあね、見てるお友達はね、まあ、別としてここの3人の結果発表していきたいと思います。はい、ドキドキ。はい、では第3位は、じゃじゃん、じゃじゃん、よしお兄さんです。はい、元気のよしお兄さんです。はい、はい、では第2位は、2位は、じゃじゃん、はい、リーナお姉さんです。はい、リーナさんも私でした。リーナちゃんでした。はい、ということは堂々の第1位は、じゃじゃん、うさだまさんです。すごいね、うさだま、やったね、やったー、さすがだね、うさぎにうさぎをやらせればいいわけだね、うん、そうだね、さすがだよ、さすがだよね、おいらよかったー、というわけでおうち運動会はこれでおしまいになります。はい、楽しかった。いや、すごい、いっぱい動いたね、うん、だよ、ありがとうございます。はい、皆さんもお家でやってみてくださいね。やってみてね。はい、はい、さあ今回のこの、チャンネルはですねコラボになっております。おしおじさんのチャンネルと稲尾さん、うさだまちゃんが出ているそうなんだというチャンネルとコラボです。はい、どういったチャンネルなんでしょうか。はい、そうなんだでは発達障害の理解を深めるための、番組になっています。はい、はい、ぜひ皆さんも見てください。見てください。こちら番組もぜひぜひチェックしてみてくださいね。はい、お願いします。それじゃあ今日みんなどうもありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。それじゃあバイバーイ。バイバーイ。バイバーイ。高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。